パンパン出パンク、どうもパンク青木です。というわけで、今回はこちらジョジョマガジンの、レビューになります。まあ、ジョジョといえば我が社ではこの方、脇田さんに来ていただきました。よろしくお願いします。でちょっと僕はまだジョジョマガジン読めていないんですけど、脇田さんはこのジョジョマガジンをいち早く読ませていただきました。ということでジョジョマガジンの注目の見どころとかを、まあ、今回脇田さんからいろいろお話聞きたいんですが、まず率直な感想としてはどうですか？あ、もう買いですね。買いです、買いです。これは早い。もう買わないともったいないですね。まずなんか思ってたよりもずっと分厚いし、はいはい、もうなんか本当にマガジンって言ってますけど、もう本だなと、豪華版の本だなという感じで、これで、ね、1500円めっちゃ安いな。ちゃんとカバーがかかってるんですね。うんうん、このなんかカバーの表紙のこういう構成にしましたっていうところの荒木先生の実際のなんかインタビューとかっていうところが載ってたり、はいはい、でカラーページも結構あるんですよ。実際付録としてステッカーが2種類ついてて、で書店さんで買うとなんかイラストカードもついてくるらしくって、はいはい、なんで絶対その原本と、まあ、特別の付録っていうのは手に入れつつ、まあ、デジタル版も一緒に買うっていうのでこう両方で楽しんでもらえるといいのかなって思ってます。じゃあちょっと気になる中身の方を聞いていきたいんですが、なんでまずこんなに分厚いのかなって思ったんですけど、はいはい、今回一番本当にお得で買いだなと思ったのが、うん、岸辺露伴は動かないっていうスピンオフ作品があって、はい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 、今高橋一生さんが主演でドラマ化とかもされてるんですけど、うん あれの新作がかつてないボリュームでこれのもう3分の1ぐらい結構岸辺露伴なんですけど書かれていて、めちゃくちゃその話も読んだんですけど面白かったので、これだけでまず買いだなって、これだけで1500円の価値あるなって私は思ってるんですけどっていうところが、まあ、一番の推しポイントだな。しかも露伴がめちゃくちゃこの回なんか現代ですごく人間的なんですよ。まずマスクつけてコロナ禍に苦しんでる露伴が見られるっていうところがよくってそんな時代性あるんですか？なんかいつまでこんなものつけてなきゃいけないんだみたいなことを露伴が言ってたりしてめちゃくちゃいいそうですしかも露伴が最初に子犬を抱いて出てくるんですよ。なるほどな。お、でしょ。本当だ。こんな犬とか飼ってたっけみたいな。めちゃくちゃしかも可愛い子犬なんですよね。しかもなんかネタバレになっちゃうんであんまり言えないんですけど、はいはいはい、ちょっとファンの女の子とちょっと露伴がみたいな。お、そんなことあるっていう、まあまあオチにかかってくるんで、ぜひちょっと本編で読んでほしい。なかなか露伴先生のエピソードで、そう、女の影なかったんで露伴では、それが今回はもしかしたら子犬飼ってそう女の子が出てきてみたいな。そうそうそう新しいな。新しいでしょう。でもう一つは、うん、今回あの6部のストーンモーションがアニメ化になったんですけど、はいはい、あ、そうですよね、今その、 あの歴代の出演した声優さんが語るジョジョっていうのが、はいはい、すっごい豪華にカラーページでドドーンってこんだけあって、本当だ、これはねアニメが好きとか声優が好きみたいな人にもめちゃくちゃ見応えがある。シュトルハイム役の人の、はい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 、このスピードワゴンっていう言い方に苦労しましたみたいな。なるほどね。こうお気に入りのセリフとかが紹介されてて、お気に入りシーンとお気に入りのセリフと、はいはい、まあ、こんなあのメモリアルとして思い出があるよみたいな構成になってるんですけど、ここちょっとアニメとか漫画の内容を振り返りながら、声優さんから見たこうキャラの印象とかこだわりの点とかがじゃあここで知れる。すごく本当に文章量がめっちゃ多くて確かにもう一晩で全然読み切れないっていうでもう一つ、はいはい、これが3つ目かのおすすめポイントが、うん、小説が2つ入ってる。これは気になってる人多いんじゃないですかね。2つも入ってるっていうのがすごいと思うんですけど、書き下ろしですもんね。そう、書き下ろしで、これがみんな大好きいい今回はおつしさんが書いた野良犬 ED という小説が新たに書き下ろされたと。やめてか、もうちょっと待って、あのツッコミどころがあって、アブドゥルこんなんだっけっていうのがめっちゃあってこれ3部の時 の、 あの出てくる登場人物たちなの で、 そうです、ね、今の絵で描くとイギーめっちゃ可愛いなとか、確かに全然こんな顔じゃなかったっもっと憎たらしい顔でしたよね、最初出てきた時は。めちゃくちゃふてぶてしいやつ来たなこの3部に入る前にこうイギーを仲間にするために、はい、アブドゥルが捕まえに行くと、うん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 、でイギーはすごくこう砂を操るスタンドを持っていて、はいはいはい、めちゃくちゃ強いのでそう簡単にもちろん捕まらないんですよ、うんうん、そこの攻防をこう描いたりとかっていうような話。なるほどなるほど。じゃあ3部でイギー登場するんですけど、うんうん、その前の話ですね。新藤純情さんっていう方が、はいはい、これまたもう一つ新しく作品を書いてらして、はい、リサリサの話リサリサ先生の小説ってちょっと新しくないですか？そう、新しい。これは2部が終わった後に
こうまだスタンドっていう概念が出てきてない時にちょっと先んじてスタンド能力によるこう事件がいろいろ起き出すみたいなところを、そうなんですね、リサリサ先生がスピードワゴン財団と一緒に立ち向かうみたいなお話、リサリサ先生自体はどっちかっていうとあれですね、波紋使いで、本編ではこうスタンドの関わりってほぼというか全くないですよね。ないですないです。それがスタンドが出てくる可能性があるというか、そんな感じで、それちょっと気になりますね。これは面白いですね。私新藤純情さんって、存じ上げなかったので、これを機に他の作品もちょっと読んでみたいなって思いました。こういうね、広がりがあるからいいですよ ね、 ジョジョは。確かに一番最後にジョジョの初代の編集者さんの川島さんって方がいるんですけど、そう、この方と荒木先生の対談っていうのがあって、これがなんか個人的にめちゃくちゃかっこいいんですよね。川島さんがワインを持ってきて、荒木先生が料理を作って一緒にこういろいろ喋りながらっていう回なんですけど、昔の打ち合わせを再現するっていうコンセプトなんですけど、ほとんど映画の話しかしないんですよ。めっちゃかっこいい。対談の様子のお写真がたくさん載ってるんですけど、もう本当貴族のパーティーじゃないけど。あ、でも荒木先生とかが気になってるというか、題材にした映画とかちょっと気になるっすね。そうなんですよね。映画のこうプロットとか、ホラーとかサスペンス の、 あのかっこいい感じとかをすごくこう取り入れてらっしゃるんだなっていう、今気になるトピックで今タコ映画っていうのがちょっと見えてるんですけど、荒木先生がおすすめするタコ映画とか。そうですよ、これだけでも1500円の価値がファンからしたら。まあ、ちなみにあえて残念な点を挙げるとすれば何かありますかね。残念な点か、読めて嬉しさしかなかったんですけど。それはすごい伝わってきました。あえて言うとしたら、あのキューブ、次の、あのジョジョのキューブの話とかが、なんかいつからやるのかとかっていうのをもしここで知れるのかなって思ってたので、多分それはなかったんですよね。なるほど。そのウルトラジャンプの9月号かなで、あのジョジョリオン第8部が完結した時に、荒木先生が次はジョジョランドで会いましょうみたいな、ジョジョランド、そうコメントしてて、もうファンはえ第9部はジョジョランドっていうのみたいな、いつからいつからみたいな、もうそわそわしちゃっていたので、ちょっとなんか情報があると嬉しかったなっていうのは。そうですね。あとはこうやってあのジョジョマガジンでスプリングって2022、そうですよね、スプリングってなってるので、ということはサマーもあるのかな。8月観光とかあったらまたそわそわできて嬉しかったけど、今のところそれはなかった。なので、じゃあ時間の情報はまだここでは分かんないんだけど、まあ、あるかもというか、あったら嬉しいな、嬉しいなって。こちらジョジョマガジン付録があるということで、開封の儀をしていきましょうか。やった。もちろんあの付録のね、中身あのまだ見たくないよって方いらっしゃると思うので、その方はご注意をということで、じゃあ早速開けていきますか。はい。手が震えている。手が震えている。あ、大きいステッカー。お。あ、しかもなんかキラキラの仕様の表紙の、このジョジョマガジンの表紙の絵のやつと、あとロハンの書き下ろしのやつと。豪華ですね。そして大きい。全部剥がせるんですか、そのジョジョの文字も。ここのジョジョの文字も剥がせて、ここにちょっと石仮面のちっちゃいシールとかもあったりして、ここのロハンは1個大きくなってる。これちなみにシールつけるとしたら、つけるとしたら一応あの今までのなんか出たステッカーとかもろもろを貼ってるノートがあるので、私はでそれにはコレクションとして貼りたいな。もう本当に今気づいたんですけど、スタープラチナとストーンフリーか。え、気づいちゃったっすよ。これきっとデジタルでは見れないですよね。ジョタロウのスタンドのスタープラチナとジョリーンのスタンドのストーンフリーがこうキラキラさせると浮き出てくる。あー、いたわ。いますよね。騙し絵的なやつなの。騙し絵っす、こういうね、憎い演出を結構この25周年の時のやつも、これ分かります。おー、ほんとだ。無駄無駄とオラオラになってるとか。それすごい。オラオラが、そう、無駄無駄になるみたいな。どういう技術。はい、というわけで、今回は、まあ、ジョジョマガジンが買いな理由を、脇田さんからご紹介していただきました。想像以上にクオリティが高い。もうめ
ちゃくちゃコンテンツが溢れていて、これは安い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 からもう何冊も買おうというか、そうかもっていう、そうですね、僕的にはロハン先生が、そうですね、ロハン先生気になったんで、このボリュームでそこはちょっとね、僕も早速この後読んでみたいと思います、うんうんうん、ぜひねジョジョマガジン気になる方は購入してみてください。それでは、この動画が面白いと思った方はチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。せーの、オッツパンク。ああ。